2018年に63歳で死去した歌手、西城秀樹さんの長男でタレント、木本慎之介21が25日放送の TBS、浜田歌謡祭狼少年570に出演。父の代表曲の一つ、ブーメランストリートを歌唱した。写真あり、木本慎之介の父で2018年に死去した西城秀樹さん。同番組の恒例企画。 歌ってつなげるか。名曲メドレーでハロウィンで盛り上がるアゲアゲソングに挑戦悪友が作詞した代表曲と紹介されながら1977年にリリースされた最上秀樹の「ブーメランストリート」が流れたこれにルーキー世代チームとして参戦していた木本は「これいけないですよね」と共演者を見渡した「いけます」と誰も立候補しない状況だったため 行けるぞとマイクの前に立ったそして甘い歌声で見事に歌い上げた歌唱後 MC の浜田雅俊は「これ歌われえんかったらお前蹴り入れてるところやぞ」と歌えて当たり前だと指摘してスタジオを笑わせたこの木本の歌声にネットでは「お父様に歌声が似ていた西城秀樹の息子がお父さんの曲歌ってるのなんか来るものあるな」